うん。カラス鳴き声すごいね。なんかもう寝てるように見えるけどニーコ。掴まれてるみたい。そうだね。大丈夫か。掴まれております。いいね、これ掴まれております。うん、捕まえちゃってるね。捕まれたままにこう寝てる。久々にやられてみて。うんふん。